2011年フランス。歴史的建造物が多く残る美しい町ナントで一家6人が失踪するという事件が起きました。警察が家を調べると争った形跡もなくもぬけの殻。しかしテラスの下には父親を除く家族5人の遺体が発見されました。フランスの未解決事件、グザビエ・デュポン・ドゥ・リゴネス事件。貴族の名家であり一見裕福で幸せそうな家族に起きたこの悲劇はフランス中を騒がせる未解決事件へとなっていくのでした。皆さんこんばんは。こんばんは。不思議ミステリークラブのお時間でございます。ようこそ。ということでですね、はいはい、毎週月曜金曜はですね、世界の事件をお届けしております。そうですね、海外ミステリーファイルでございます。始まりましたね。今回の事件なんですけども、はいはい、フランスの事件でして、ほうほう、グザビエ・デュポン・ドゥ・リゴネス事件でございますね。あ、グザビエ・デュポン・ドゥ・リゴネス事件ね、ギリアウトでした。今言えてなかったよね。もう一回言いますね、はい、グザビエ・デュポン・ドゥ・リゴネス事件、すっごい言いづらい長い事件ですね。これはこれね、フランスのナントという町で起こった事件なんですけども、はい、別名、うん、ナント事件、ナント事件、はい、と呼ばれてるんですね。じゃあナント事件って言わせてほしかったですけどね。グザビエ・デュポン・ヌとかじゃなくてね、ものすごい3文字で終わったところだったんですけどね。そうなんですけど、ではですね、早速事件の概要を見ていきたいと思います、はい、事件の概要。2011年4月、フランスのナントという町である家族5人が殺害されるという事件が起きました。被害者は母親当時48歳、長男当時20歳、次男当時18歳、長女当時16歳、三男当時13歳の5人。殺害方法は全員ライフルで頭部を2発ずつ撃たれていて、遺体は全て家のテラスの下に埋められていました。警察は殺人事件として捜査を開始。犯人として疑われたのは父親であるグザビエ・デュポン・ドゥ・リゴネス当時50歳。警察はさまざまな手がかりを証拠にグザビエを追跡しましたが、逮捕までには至らず、時折彼の目撃情報が寄せられるも、いまだに事件は未解決のままとなっています。こちらは、ももさんは、いや、全く知らないですよ。海外だし、うん、でもなんかインパクトあるから、うん、タイトル聞いたら覚えててそうなもんですけど、全く知らないので、やっぱ知らないですねこれはね。ちなみにね、はい、この事件なんですけども、うん、ネットフリックスの未解決ミステリーシーズン1恐怖の館というですね、うん、ものの題材になっておりまして。あ、でもシーズン1でやられるってことは結構有名な事件なんですね。海外では有名な事件だと思います、でこの事件のポイントなんですけども、うん、父親の表の顔と裏の顔、二面性あるよねっていうね、はいはいはい、ところがポイントなんですけども、うん、この二面性が原因で遺体発見を遅らせ、逃亡中にたくさんの証拠を残していたにもかかわらず、うん、犯人の消息は未だに分からずに未解決ということですね。そうなんですね。では事件の詳細を見ていきたいと思います。事件の詳細。2011年4月11日近隣の住民は被害者宅の郵便ポストに差出人に返送願うの張り紙が貼られていたことと、家の窓はシャッターが全て閉まっていることに異変を感じます。なぜなら被害者家族は旅行中でもシャッターを閉めて出かけることはなかったからです。そして数日経っても家族が戻ってくる気配がなかったため、近隣住民は事件性を感じて通報しました。現場に訪れた警察は家に鍵がかかっていたため中の様子が確認できず、業者を呼んでドアの鍵を開けて中に入りました。しかし家の中は特に荒らされた形跡もなく、ただベッドのシーツとブランケットが外されていて、クローゼットの扉が開いていただけでした。そのため警察はやはり家族で出かけているだけだと考え、事件性はないと判断し家を後にします。実はねこの時なんですけど、はい、父親のグザビエがですね、うん、親戚とかこう知人とかに手紙を送ってるんですね、うん、手紙、はい、で、うん、その手紙の内容なんですけども、はいはい、アメリカ政府の手配により、うん、麻薬密売組織に潜入することになったからもう会えないみたいな、すごい内容だな、内容が書かれててですね、はは、他にも、うん、身元保護のため身分を変えるからメールや電話もできないんだと、うん、
で実は麻薬取締局のスパイだみたいなね、ことも書かれてたんです、はあ、で差出人はですね、うん、リゴネス一家となっていたんですね。そうなんですか、うん、まあでもいきなりこんな手紙が届いたらっていうか、うん、そういう内容、うん、信じる人いないでしょ。いきなり送られてきてもこんなもんは。これがね、うん、周りがですねこの手紙を信じてもうたんです。なぜよこれは。なぜなら、はいはい、リゴネス一家なんですけども、うん、フランスのですね古い貴族の家系なんですね。でグザビエの父親は伯爵の爵位を受け継ぐほどの名家なんですよ。なるほどね。でグザビエ自身も複数の会社経営しておりまして周囲から尊敬されてたと、うん、で家族でミサに参加するとかね、こう熱心なカトリック教徒なんですね。なるほど。で周囲からはもう信仰心のある家族だねと見られてるんですね。じゃあそんなねやつは嘘つかないだろうみたいな。そうですよ、この家族が嘘つくはずないんだからって言って周りが信じちゃったんですね。実際家が良かったりとか家系がいいっていうと、うん、じゃあイコールでその人を信じるっていうのが、うん、確かに日本でもあるし海外でも同じ感じなんだろうね。あるよ ね、そういう部分ね。嘘つくわけがないと思うんだろうな。外面でね判断しちゃいますよ。しかし何も伝えずに手紙だけ残して出ていくわけがないと母親方の家族が警察に再度通報するんですよ。懸命だねここはね。でまたですね警察が被害者宅を訪れるんですけども、うん、やっぱりこの時もですね事件性ないって見なされてしまうんですね。そうなんだ。でこのやり取りがその後も続きまして、はい、6度目の警察の訪問でついに遺体が発見されるんです。2011年4月21日6度目の訪問となった警察でしたがまだ手のつけられていないテラスの下を捜索したところ埋められた5人の遺体を発見します。遺体はシーツやブランケットが巻かれその上からビニール袋をかぶせられていてテープが巻かれていました。またろうそくや十字架家族が飼っていた2匹の犬も一緒に埋められていました。検視の結果死因は頭部への銃撃によるもので全員至近距離で2発撃たれた跡がありました。また警察は遺体がパジャマを着たままだったこと犯行現場に争った形跡がないこと子供たちからは睡眠薬が検出されたことで眠っている間に殺害されたと推定。警察は殺人事件として捜査を開始遺体のなかった父親のグザビエを重要参考人として国際指名手配とし行方を追ったのでした。なるほどね、はい、まあその最初に行った時にあんまり家自体が争った形跡がなかったから警察もあれだったんだろうけど、ね、詰めて探してみたらっていうところでしょう。いやそうですしかも6回ですからね。そうだよ ね。でもこれグザビエ本人もさ殺害されてるっていう可能性も考えられるよね、まあ、そうですよ ね、まあ、姿が見えてないっていうところで考えるとでフランスの貴族で、はいまあ、周囲から尊敬されてて会社もいくつも経営してたってことは、まあ、当然いろんな人と知り合う恨みを買うっていう可能性とかもあるから、うん、もちろんありますよね。誰かに消されたんじゃないかなとか思うよね、はい、でもねそのなんていうんですかこう貴族でね、はいはい、こういろんな会社経営しててみたいな、うん、それは表向きの顔なんですよ。ほうグザビエはですね、うん、実は犯行動機でたくさんありまして。あそうなの。でその犯行動機なんですけども、はい、その1、うん2000年初めにですね、うん、アメリカへの移住試みたんですけどもこれグザビエ失敗してるんですね。あららら。で財産使い果たしてるんです、でその後フランスに戻って新しい事業を始めるんですけどもこれまた失敗。うんで事件当時はですねもう倒産寸前だったらしいんですね。なるほどね。で家を手放さないといけないみたいな、うん、もう多額の借金抱えてまして。あでもそれにもかかわらず、はい、やっぱこう今までの暮らしがねやっぱリッチな暮らししてたからうん高級な住宅そのまま所有したりとかうんで子供たちにはこうね、建前上こう私立の学校に通わせたりとか。なるほど。こう高額な生活費がのしかかってたんですよ。まあ、今までの自分の生活水準をなんとか見栄もあるからね保ちたいがために無理をして借金かさんで殺したんじゃないかってとこか。そしてその2グザビエの奥さんなんですけども、はいはい、長年にわたってですね夫との関係にもう不満を抱いてたみたいなんですよ。あそうなんだ。もうこのグザビエ自身のこの浮気おおそうなんだ。そうなったんだね。モラハラですよ、はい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 、精神的にねこう苦痛を味わわされて
でもそれに耐えきれずにもう離婚を申し出てたらしいんですね。聞いた感じだとね、フランスのいい家系のって言ったから、はい、なんか幸せな家かと思ったけど、本当にね、表向き幸せそうでも、はい、まあ、内実中身全然違ったんだってことが分かるね。さらにね、はい、詐欺行為を行っていたことも判明しました、ね、そうなの。でその収益が詐欺でね、得たお金が家族に当てられていたことも後に報じられてるんです。はあ、そうなんですか。ひどいね。で事件が起こる3ヶ月前なんですけども、うん、このグザビエのお父さん亡くなってまして、うん、で遺品整理をしている時にライフルを見つけるんです。ほう。でこの見つけたライフルが実際犯行時に使われたライフルじゃないかと、言われてますね。じゃあこれ考えてみると、いろいろな状況で追い詰められていったグザビエが、まあそのお父さんの遺品整理でライフル手に入れた、よしじゃあこれを使って家族を殺害してやろうっていうふうに思いが至ったのかな。まあね、それを裏付ける不自然な行動をですね、グザビエ実はしておりまして、そうなの。2011年の2月頃ですね、銃の許可証を取得します。ほう。で、友達ね、こう友人の証言ではですね、それまでライフルに興味なんて全くなかったんですよ。でも急に射撃の訓練やり始めるんです。そんな急に興味持つか。だってね、大概銃に興味を持つ時なんて知人から連れて行かれて、面白いなみたいなね。そうで、魅力をそこで知るわけでしょ。そういう感じじゃないもんね。でその時銃の発砲音を抑えるサイレンサーってあるじゃないですか。あ、はいはいはい、プシッっていうね、うんうん、音を極力抑えるやつ、あれについて銃の指導員にめっちゃ聞いてるんですよ。怪しいな、そんなに音立てたくないのってそのためでしょ、ね、ってどうしてもこっちは思っちゃうよね。そうで、2011年3月頃、所有してるライフルに装着可能なサイレンサーも凍ってんすよ。ほうほう。音をなくすために買ってるね、でハンティングの知識がある親戚にね、こう野生動物の死体処理の仕方っていうのを詳しく聞いてるんですね。なるほど。でまあ、それはね、まあ、これはまあね、まだハンティングしたいのかなみたいにまだ思えるけどね。で、同年4月ですね、はい、事件直前です、隠蔽に使われたセメントや石灰で遺体が包まれていたビニールなどの資材を購入して、車から運び出しているグザビエの姿見られてるんですよ。まあ確かにね、野生動物をね撃った後にセメントとか使うね、使うか、使わないよね。使うか。なんでここでもうあの擁護できなくなりますよ。いやそうでしょ。これ買ってる時点で。もう弁護が負けですよ。もうこれは無理でしょ。だってこんなやってたらね。でグザビエは4月4日に家族を手にかけるんですね。なるほど。でここで事件メモなんですけども、はいはいはい、この日次男だけはですね大学に通ってて離れた場所にいたんですね。あ、そうなんだ。で母親が事故に遭ったと嘘をついて次男を呼び出して睡眠薬を飲ませ。5日の日に同じくライフルで殺害したとされてるんです。きついな。でわざわざ遠くにいてるのに呼び出して睡眠薬飲まして殺してるんですよ。きついわこれ。でその後家族と同じ場所に埋められたんです、ね、日にち1日違いで、まあ、同じ場所だけどってところ ね、ああそ、じゃあやっぱりこれはグザビエが犯人だね、確実にこれはね。ではですね、その方向でいきたいと思います。グザビエの犯行後の足取りを追ってみましょう、犯行後の足取り。4月10日、グザビエは自家用車でナントから南に向かっています。さらに昼にはレストランで食事をとり、夜には高級ホテルで一泊したことがクレジットカードの使用履歴から明らかとなっています。翌日からは各地の格安ホテルを転々としており、4月14日に ATM から現金を引き出し、フランス南部のホテルに宿泊していることが分かっています。そして15日、防犯カメラにグザビエが駐車場を歩いて横切る姿が映っているのを最後に足取りが途絶えてしまいます。グザビエはこの時大きなカバンを持っており、その中には家族を殺したライフルが入っていたと考えられています。最後に目撃された地域には自殺の名所と呼ばれる山があり、そこでグザビエは自殺したと警察は考え、山を数ヶ月にわたり捜索しましたが遺体は見つかりませんでした。自殺ではなく逃亡したということも考えられましたが、電車や飛行機、レンタカーを使ったという証拠はありませんでした。また多くの目撃証言も寄せられましたが、どれも決定的証拠にはつながらず、現在も消息不明のままとなっています。で最後にですね、グザビエがこうカメラに映った4月15日の1週間後なんですけども、警察が家族の遺体を発見することになりますね。なるほどね。まあ、最後の消息、いろんなところ、まあ、そのカメラに最後映って見つからなかったというところですけど、はい、でもこれ考えてみるとね、6回もだって警察でその現場を訪れて、で6回目で遺体というのを発見してるわけだよね。そうなんですよ。くまなくっていう言葉が正しいか分かんないけど、1回目の、ね、訪問の時にこのなんだ、見つけられていれば
すぐ逮捕っていうのは足がつくの早かったんじゃないかと思うんですけど ね捕まることができるってことね。でもね、これね、警察がですね、はい、事件性がないとして、結局6回目の方もね、遺体発見してるんですけど、それにはちょっとした理由がありまして、あ、そうなの、犯行現場荒らされた形跡がなく、はい、血痕がどっからも発見されてないんですよ。あ、なるほど。でそのために警察が何度も家に来たんですけども、事件性が低いと見なされて捜査が遅れてるんですね。出かけてるだけっていうことだよね。そう、なんかこうね、無理にガサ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 、まあ、そうかするほどのとこじゃないということか、できないんでしょう。で、知人や親戚にですね、手紙を送って通報を送らせていたっていうのも捜査が遅れた原因の一つですね。ありましたね、でもね、計画的にこう犯行を行ったわけじゃないですか、グザビエ自身が、はい、だけど逃亡中にたくさんの、なんでそういう証拠っていうのを、最初はクレバーに犯行を犯しておいて、逃げるときだけずさんな逃げ方になってしまってるみたいなっていうのがちょっとおかしいなと思うんだけど、で逃亡であれば、はい、痕跡を残さず移動するのが普通じゃないですか、ね、で証拠を残しながら移動しているグザビエなんですけども、警察から逃げてる感じが全くなかったんですって。でその理由はね、自殺なんじゃないかと。自殺、はい、グザビエの逃亡ルートは家族との思い出の地を巡りながら移動してるんですね、なるほど、そうなんだ。で家庭内殺人を犯した犯人のほとんどが自殺するんだって言われてるんですよ、はい、なるほど。つまりグザビエは最後自殺することがもう目的だったんじゃないかと。そうなんだ。ただし、はい、これも自殺に見せかけて、実は逃亡してるんじゃないかっていう説もありまして、本当の真相は遺体が見つかっていないのでわからないんですね。いやー、なんでしょうね。だから、まあ、いろんな事情があったけど手にかけた家族、はい、そことみんなといった場所を巡って最後自分で果てるっていう気持ちはすごくわかるなと思ったんだけど、でも逆にそれさえもね、ノブが言ったように本当に自殺に見せかけた逃亡説だったら、やっぱ本当すごい頭のいいやつ、切れるやつだなって思っちゃうけどね。ちなみにね、他にもちょっと説ありまして、はいはいはい、手紙の内容が本当だった説ね。これ本当に潜入捜査をしていたグザビエが、犯罪組織にこう、素性がバレてね、で見せしめとして家族がまず標的にされたんじゃないかと。あの手紙に書いてあったこと真実だったってことか。でその後の調査で寝室やリビング、風呂場から血痕や物的証拠が残っていないことが、これもうプロしかできないでしょうと。なるほど、その殺し方って。なるほどね、はい、であとは共犯者がいた説ね。ほう、家族の遺体が発見されたあのテラスの下の高さってこう 1.2 メーターぐらいしかないんですって。そうなんだ。で5人の遺体を埋めるこう穴を掘るにはめちゃくちゃしんどいと、想像する限り一人でできるのか。そうそうそう。で当時のグザビアはかなりねこう腰痛持ちだったんですって。あ、ずっと腰痛い。なるほど。だから一人で穴掘るのって絶対無理でしょみたいなこと言われてまして、はいはい、でそういったことから実は共犯者がいたんじゃないかと。なんかやっぱりこういう風に聞かされると両方の説にもなんかちょっと信憑性があるような気がしてくるんだよね。特にこの共犯者、まあ、誰がそうだったか分かんないけど、腰痛持ってて5人の大人、まあ、子供もいたかもしれないけど、それを埋める穴、どれほど大きいものだろうって考えると一人の犯行あったのかなとか思っちゃうな。ちなみにね、はい、2019年にグザビエがスコットランドで逮捕された報道があったんですよ。え、そうなの。パリ警察がスコットランド行きの飛行機にグザビエが乗っているっていうね、情報を入手しました、はあはあ、でスコットランド警察こう着陸後にですね、グザビエ逮捕するんです。逮捕するんだ。しかしその後の DNA 調査で逮捕された人物がグザビエではなかったことが判明するんですね。あ、なるほど、似てたけどみたいなことなのかな。5人逮捕。結局この事件の真相は分からないまま、彼がどこで命を絶ったのか、あるいは今何に生きているのかについては不明のままなんですね。どうすかね。でもなんかやっぱ聞いてみて、僕は多分自分で命絶ってるんだろうなっていう感じがしますね。なんか別に犯罪者の気持ちになるわけじゃないけど、理由があって、まあ、家族を手にかけて、だけどその後で自分の両親の一片みたいなのが残ってるから、ここみんなで行ったよなみたいなところを思い出しながら、そこで自分なりになんか謝罪なんか分かんないけど、結局やったことを俺はじゃあ一人で、まあ一人でってのもおかしいけど、背負って死ぬわみたいなことにしたんじゃないかなと思うんだけどね。なるほどね。だから本当にもう逮捕されていない、見つかっていない、遺体が見つかっていない。そうだよね、だから分かんないよね。だからこういう説が生まれてるんだよね。なんかね、よくオカルト話でもあるじゃないですか、なんか未だにヒトラー生存説とか、そういうのが声高に打たれたりするように、こういう大きい事件があると、なんかこういう 5人逮捕、なんかスコットランドで見たとか、
今後ももしかしたらそういうの出てくるかもしれないね。そうですね。ということで今回なんですけども、フランスの未解決事件、珍しかったな、グザビエ・デュポン・ドゥ・リゴネス事件をですねお届けいたしました。ということで、海外ミステリーファイル、今回以上でございます。皆さんどうもありがとうございました。ありがとうございました。